ドレンから話は聞いていたが、まさか本当だとは。つまり、俺はバルディア王家の末裔ということなのか。そうです。あなたこそ、光に導かれし者。光に導かれし者とは、暗黒の魔剣、アルハザードをめぐる戦いに打ち勝つために、選ばれた者たちのことです。光の末裔にとって、アルハザードをめぐる戦いは、使命とも言えます。そうか。だがアルハザードの復活を阻止するのは、使命のためにやるわけじゃない。帝国がアルハザードの力を手に入れれば、大陸中で戦乱が起こるだろう。だから何としてでも、帝国の野望を止める必要があるんだ。ところで、ディアナはどうするの？このまま連れて行くのは、危険だと思うけど。ディアナ、約束だ。君はこれからカルザスに戻ってくれ。エルウィン殿、それは無理です。帝国軍がリアナ殿を狙っている以上、一人でカルザスへ返すことは危険が多すぎます。また、彼女をカルザスに送るための時間も戦力もありません。彼の言う通りです。エグベルトに、帝国に、ダークロッドを奪われてはなりません。お願いエルヴィン。私も戦うわ。確かにみんなの邪魔になるかもしれない。でも、もう嫌なの。一人になるのは。ディアナ。わかったよ。だが無理はするなよ。ありがとう、エルヴィン。さあ、それでは、聖地レーテルへ向かいましょう。強い奴だけが生き残れるんだぜ。聖地レーテルの神殿。そこは高い山に囲まれた深い森の中に人目を避けるように巧みに隠されていた。これこそダークロッドを安置するレーテルの神殿なのだ。入り口付近には人が訪れたような様子はなく、先に向かったはずのエグベルトの姿はまだどこにも見えない。しかし神殿の中にはダークロッド守護のために置かれた古代のガーディアンたちが侵入者を待ち受けていた。
どうやらここがダークロッドのある場所のようだな。まだエグベルトが来た様子はないみたいだな。禁断の地を犯す者よ、速やかにここを出て行け。ここは何人も犯してはならぬ聖地である。こいつらは。古代のガーディアン、ダークロッドを守る者。それでエグベルトも手が出せなかったのかしら。さーてな、この程度で諦めるようなやつじゃねえと思うが。とにかく、エグベルトが来る前に、ロッドを取っちゃおう。油断するんじゃねえぞヘイン。相手は古代の魔法生物だぜ。気を抜けばこっちがやられる。ジェシカは下がっていてください。危険で。確かに今の私は以前ほどの魔力を取り戻してはいません。ですが私だってちゃんと戦ってみせる。